はい、本日は DRJ のミニ LED プロジェクターですね。1500ルーメンある非常に明るい、高照度の 1080p フル HD で、対応しております。HDMI ケーブル付属の台形補正もついております。パソコン、スマホ、タブレット、ゲーム機など接続可能で、なんと3年保証のがついております。Amazon で非常に人気がありまして、星4つ半の人気商品で、なんと8000円を切って7990円といった具合の長寿命 LED プロジェクターのご紹介です。早速見ていきたいと思います。まあ、プロジェクターね、過去にいろんなメーカーさんやったんですけど、こちらのメーカーさんからサンプル提供いただきましたんで、早速開いていきたいと思います。箱はこんな感じですね。LED で1500ルーメンですね。だいたい価格が安いのは1000ルーメンというのが多いんですけどね、明るさがちょっと足りないというのが、こちらは1500ルーメン、8000円を切ったお値段で、1500ルーメンという明るさの LED で長寿命というふうになっております。また、3イヤーの3年保証というのが、もう、特筆すべき点ですね。はい、見ていきます。開けますよ。箱がこうですね。はい。で、本体がこんな感じです。で、こっちに付属品が入ってますね。後でお見せします。箱を、はい、こちら箱ですね。これは付属品。はい、こっちがボディ本体です。今お見せしているのがボディですね。非常にコンパクト、手のひらを広げた大きさということは手のひらに十分乗るといったものです。早速出しますよ。はい、こんな感じです。ビニールにちゃんと梱包されております。とで、これも丁寧に、落とすと壊れるんで、はい、こんな感じですね。はい、正面じっくり見せます。冷却部分も空気孔も広いんでね、冷却も良さそうですね。はい、レンズカバーはついておりませんね。でもかなりいいレンズがついてますね。はい、こんな感じで、はい、横方向見せます。こちら電源ですね。電源、後で見せる電源の 100V 電源の電源を差し込むところですね。はい、側面上ですね。横、はい、こちらじっくり見せます。ここに、はい、冷却用の中、はい、空冷用の冷却部分が見えております。こちらから、はい、オーディオの部分ですね。端子です。 AV、はい、とヘッドホンですか。それと TF カードのスロットと HDMI と USB と、はい、こちらですね。 VGA かな、 VGA があります。でこちら側面ですね。はい、とスピーカーかな。はい、と上の部分ですね。テープ入ってませんけど、ちょっとテープ剥ぎますね。はい、傷防止のテープが貼ってあります。はい、操作部分、はい、電源ですね。ここ電源と、もうちゃんと書いてありますんで、こういうふうに、はい、送りと OK ですね。エンターとメニューかなと、こう出てきますんで、はい。で、これですね。上から見せます。フォーカスとキーストーンです。台形歪みが調整できるのと、フォーカスが、はい、これで、はい、こんな感じで、軽いタッチで出てくるのが分かると思います。レンズの。これによって、焦点距離を合わせて、大きさを選べると、はい、ものですね。非常にコンパクトでよくできております。こんな感じですね。はい。はい。いいですよね。デザインも非常にいいです。はい。底部分。はい。これで、ここに三脚も立てる穴がありますし、これでね、角度調整もできます。このネジでも十分できます。
こんな感じですね。はい、非常にいいですね。でここに置きまして、付属品見ていきます。はい、嬉しい HDMI ケーブルですね。 HDMI ケーブルが付いております。1本ちゃんと HDMI ケーブル、このケーブルだけでも1000円はしますよね。はい、HDMI ケーブルとリモコンです。はい、はい、後ろ、まあ、電池は自分で買うといった具合の、まあ、スリムで操作しやすい、はい、リモコンがついております。で、はい、こちらですねのケーブル、はい、それとさらにこれが 100V 電源の、はい、供給用の 100V 電源用の、はい、コードが長めのがついてます。お、あとね、ネジですね。先ほどの部分のもっと長いネジがいる場合、あの底の部分の、はい、ネジが1本ついております。でこちらですね、はい、簡単の取説がついております。こちら型番かな、クイックユーザーズガイドがついております。それとなおかつ日本語の詳しい説明がついております。はい、こんな感じで、もうどちらが買っても誰が買っても分かりやすい、懇切丁寧日本語だけの説明書がついておりますね。はい、そういったわけでこちら非常におすすめの、値段といい、デザインといい、装備品付属品といい、すべて、なかなかコスパ最高のプロジェクターですね。ということで3年保証というところが素晴らしい、DRJ ですね、ごめんなさい、 DRJ のミニ LED プロジェクター 1500lumen 1080p フル HD 対応です。そういったわけで、HDMI ケーブルまで付属された、ホワイトのコンパクト LED プロジェクターのご紹介でした。気になる方はリンク貼っておきますんでね、そちらの方から飛んでみてください。ではご視聴ありがとうございました。終わります。ではまたです。さよなら。